でそれをそうやってちょっと、シャンってやってもらって、あ、すごい。フライパンになるっていう。ああ、そうやってできるんだ。便利だね。これ便利ですよね。D2 で980円。980円で売ってたの。はい。安っ。何これがスキレットですか。はい。うわ重いね。ずっしり重い。これはすごいわ。キャベツこんなに長くうわっポークステーキなんだ。そうそうそう。ポークステーキ。